はい、どうも皆さん、こんにちは、シアンです。皆さん、宇宙に興味ありますかね？はい、ちょっと自分はもう一番宇宙には興味のある、はい、人なんで、今回からこちら、スーパーマリオギャラクシー2を、はい、やっていきたいと思います。前作も、はい、ついこの間までやっていたんですけど、はい、ちょっと今回から2作目を、はい、やっていきたいと思います。で、ちょっとこちらに、はい、ちょっとなんか、腐った団子みたいな星があるんで、はい、ちょっとこれを、ちょっとカビを取り除きたいと思います。はい、行きましょう。じゃあ、どれ選びましょうか。もうとりあえずなんかこの、なんでしょうかね、これは。はい、これ選びましょう。なんかもうこれ、なんか、ヘノヘノモヘジみたいな感じですけど。はい、これをちょっと選んでいきたいと思います。はい。もうこれわざと消したいですね、なんか。はい。ちょっと似顔絵広場からわざと消したいですけど。はい。で、ちょっとこの動画の方針を、はい、ちょっと単純に説明したいと思います。ワールド1から、はい、最終ワールドまでのボスを、すべて、はい、倒してから、エンディングには、はい、行きたいと思います。それだけです。はい。それでは早速、やっていきたいと思います。ちょっと足つりました。やばいです。いきなり足つりました。やばいです、これ。ちょっと待ってくださいね。これはもう一つの星屑の物語。はい。光り輝く星屑がキノコ王国の大地に降り注ぐ、100年に一度の季節が戻ってきました。戻ってきましたじゃないですね。すいません。巡ってきました。はい。ちょっとなんか前作風に言ってしまいましたね、これ。はい。前作からなんか戻ってきたんで、自分は。はい。ちょっと戻ってきたって読みましたけど。はい、来ました。これは、はい、動画のタイトルにもある通り、デスメールです、これは。はい、ちょっと、来ました。流れ星を見ながらケーキでもいかがですか？お城で待っています。ピーチより。はい。もうこのピーチが若干幽霊化してるんで、この時点で。はい。ちょっとこの時点でもさらわれるなっていうフラグが立ってるんですけど。はい、やっていきましょう。前回も同じようなデスメールが来て、はい、今回もデスメールが来たんで、絶対にさらわれます、これは。はい。で、ちょっと2は、はい、横スクロールなんですよね、最初が。はい。星屑祭りおめでとうということで、はい、前作はちょっと夜だったんですけど、今回はちょっと電気代節約のために、はい、なんか昼間に行われてます、これは。はい。で、まあ、こうやってポインターで、はい、このコンペイトーに当てたら、ちょっと、マリオの元に、はい、やってきます。ちょっとなんか、大衆巻き散らしてんでしょうか、これは。ちょっと虫コナーズの逆バージョンみたいなやつを、はい、体にまとってるんで、これは。さて、ちょっとマリオさん、交番に届けようとしてます、これは。はい。三角バツバツ、三角三角バツ。はい。見たことない子ですね。はい。迷子のようです。マリオ一回会ったことあると思うんですけどね、これは。はい。ちょっと前作のロゼッタによってちょっと、なんか記憶消されてるみたいです、これは。はい。おやおや、マリオは気に入られたようですね。ちょっとなんか迷惑がられてますね、これは。はい。ちょっと迷惑がられてますけど、なんかナレーターさんから。はい。帽子の中があったかくなって、はい、ちょっと力が湧いてきたという、もしかしたらなんか、チコ漏らしてんじゃないでしょうか、これは。ちょっと頭ん中があったかくなってって、もうなんか漏らしてるようにしか、はい、聞こえないんですけど、とりあえず、はい、こうやって Wii リモコンを振ったら、マリオはスピンすることができます。はい。これがないとマリオは、はい、ただの配管工のおじさんなんで、はい。帰っていきましょう。姫が、はい、お城で待っているということで。はい、来ました。ちょっとここで冷凍保存されて、
はい、次の世代に伝えようとしているチコがいるんで、はい、回答しましょう。あ、いらっしゃい、マリオさん。はい。さて、危ないですね、これは。はい。ちょっとクレーマーがいますね、これは。はい。ちょっとかなりのクレーマーが、はい、ここにいますけど、ちょっと商品を雑に、はい、雑になんか返してますね、これは。ちょっとお客様相談窓口になんか電話していただきたいですけど、これは。はい。ちょっと電話もせずにいきなり商品送り返してきました、これは。さあ、来ました。ちょっとほんとお客様相談窓口にちょっと、はい、電話かけてほしいです、これは。さあ、来ました。前回よりも巨大化してます、これは。遅いぞ、マリオ。我が輩もついにスターのパワーを身につけた。はい。ガッハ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 。はい。ちょっとなんか毛布代わりにこの毛皮取っていきたいくらいですけど、なんか。はい。どうだ、スーパーサイズな近くで見るともっと怖いだろう。はい。こんな発言しているこの人の方が怖いですね、なんか。はい。ピーチには我が輩のために、スーパーサイズのケーキを焼いてもらおう。はい。ちょっとピーチもスーパーサイズにでかくしてあげないと、はい、きついと思いますけど、これは。はい。スーパーな我が輩はスーパーな帝国を、宇宙の中心に作るのだ。お前はここに残ってキノコでもかじっていろ。はい、来ました。ちょっとクッパもなんかロゼッタによって、はい、ちょっとなんか記憶消されてるみたいです、これは。ちょっとまさかの親父、同じ、はい、過ちを2回繰り返させようとしているロゼッタさんがいますけど、はい。じゃあとりあえず、もうなんかいともたやすくピーチ姫はなんか幽霊化してしまったんで、はい。ちょっとここ行きましょう。これマリオさんって呼んでるんで、はい。あなたがマリオさんですよね。お姫様が大変ですよ。はい。ちょっとなんかマリオがめちゃめちゃ急いでない感ありますけど。はい、ちょっと、チコ様も飛ばされてきたのですか？よくご無事。なるほど。マリオさんの帽子の中で、そこなら安全。いやいや、それよりマリオさん、お姫様をお助けしないと。はい、若干乗り突っ込みしましたね、この方。はい。ちょっと、なんか関西出身なんでしょうか、このチコは。はい。ちょっとなんか、卵焼きみたいな色してるんで。はい。僕らの仲間を助けてくれたお礼に、宇宙へご案内します。はい。どうやらこの国ではなんか人助けしたら、はい、宇宙旅行に行けるみたいです、なんか。はい。まあ、この近くで来れば、はい、宇宙旅行に行くことができます。はい。雑ですけど。さあ、来ました。さあ、ここだけです、この音楽が聴けるのは。はい。空島ギャラクシー。小さい星の暴れん坊です。はい。さあ、来ました。飛び方をすっかり忘れてます。怪物が僕らの大切なパワースターを盗んでいったんです。パワースターを探せば、あの怪物も見つかるはずです。あいつをとっちめてください。僕らチコがお手伝いします。はい。また宇宙旅行に連れてってくれるだけです、これは。はい。まあ言うたらこれ電車の役割をしてくれます。あら、チコは。はい。スターリングに変身できる機能があるんで、はい。ちょっと電車の役割だなって思っていただければ、はい、OK です。じゃあここは、こうやって壁キックして上上がりましょう。はい。ちょっともうこれ、投身自殺を下からやるという、はい。さあ、来ました。ここは実はヨッシーの家なんですよね。はい。屋根の上でこいつら何やっとんだってなりますけど、はい。ネズミよりもすごいことなってますけど、はい。まだネズミに入られる方がマシかもしれません。じゃあ、はい。この人たち、前回までは、はい。吐かなかったんですけど、今回から、はい。なんか弾吐いてくるようになったんですよね。はい。
ちょ、通信教育で覚えたみたいです、これは。じゃあ、はい、またここでこうやってウィーンって、はい、上乗っていきましょう。ちょっとスターピースは、はい、できる限り集めていった方がいいんで、集めていきたいと思います。さて、ちょっとここで遺伝子組み換えではないキノコがあるんで、はい、取りましょう。さて、じゃあちょっとこれ先に、はい、こいつ倒していきましょう。ちょっとここに、はい、たこ焼きの元がいたんで、ちょ、たこ焼きを倒していきたいと思います。じゃあこれを、はい、こうやってどんどん行きましょう。あれは中間です。はい。あのお子様ランチの旗は、ちょっと中間ポイントと、はい、思っていただければいいです。じゃあまたここで、はい、ちょっと化石を掘り出して、はい、行きましょう。さあ、来ました。ちょっとここで、はい、ちょっとノロウイルスにかかって嘔吐繰り返している方がいるんで、はい、ちょっとあの世に送ってあげましょう。ちょっとノロウイルスで大変なら、はい、あの世に行って楽になりましょうという感じで、ちょっと倒しました。じゃあここもこうやってウィーンって上に、はい、行きましょう。さあ、捕まってません、これは。はい。ちょ、僕に捕まってって言ってたんですけど、まさかの捕まってって言った人自らが話すという、はい、突然の裏切りですけど。じゃ、ここは帰って、はい、また行きましょう。さあ、どんどん行きましょう、これは。じゃ、またお子様ランチの旗を取って、はい。さあ、来ました。ちょっとここで、汽車ごっこを楽しんでいる方がいるんで、はい、ちょっとこう、汽車の上に乗っていきたいと思います。まあ、ここずっと行けば、はい、遺伝子組み換えではないキノコがあったり、あと、水星メダルっていうのがあったりするんですよね。はい。こっちじゃなかったですね。ちょっと。はい。もうちょっと先の方でした、これは。ちょっともう、なんか1番線に乗ってましたけど、はい。2番線でした、これは。ちょっと2番線の列車に、はい。乗れば水星メダルが取れます。じゃあ、ここに乗っていきましょう。はい。まあ、ここで乗っていけば、ちょっとなんか、はい。ゲームセンターとかで使えそうなメダルが、はい、もうすぐ見えてくるんで、はい、行きましょう。これです。はい、水星メダルを手に入れた。集めるといつか水星がやってくる。はい。ちょっとまさかのマリオさん、惑星を壊す、はい、手助けしました、これは。ちょ、水星やってきたら惑星ぶっ潰れそうですけど、はい、行きました。ちょっと今ので、はい、ちょっと脳震盪起こしそうなほどにぶっ壊しましたけど、はい。まあ、ライフアップキノコは、はい、ちょっと取らない縛りで行きましょう。はい。と、最後のボスだけは倒します。取りますけど、はい。ちょ、このマクドナルドとなんか買収された、このキノコは、はい、取らないで行きます。ちょ、色合い的にマクドナルドに買収されてますけど、あれは。はい。じゃあちょっとここでノロウイルスにかかっている方が3人もいるんで、はい。ちょっとなんか隔離させてあげましょう。ちょっとこんな近くにいたら映ってしまうんで。はい。ノロウイルスの方を抹消しましょう、これは。はい、やりました。じゃあ最後です。向こうにスターの光があってあるんで。はい。ちょっと銀河系みたいに光ってますけど、これは。さあ、撮りましょう。さあ、これはワンでもあったようなシチュエーションですけど。はい、来ました。ちょっと前作より、退化しました、これは。はい。ちょっとおむつ履いてるんで、まあ、やったらおむつを剥がせば、はい、オッケーです。これ、おむつを剥がしていくゲームです。はい。ちょっと最近、イクメンが流行ってるんで、はい。ちょっとイクメンになりましょうっていうゲームです、これは。こうやって、はい、おむつの交換をしてあげればオッケーです。はい、来ました。まあ、とりあえず、おむつに向かってスピンを繰り返していけば、はい、オッケーです。こうやって、はい。とりあえず、どんどん、はい、おむつ変える練習をしましょう。ちょっとこれ保険の授業だと思っていただければ、はい、オッケーです。保険の授業をしましょう。さあ、こうやって出会い系サイトで最高。はい、倒しました。ちょっとなんか前作のクッパ戦になんか似てますけど、これは。はい。さあ、やりました。本日っていうか、
初めてのハイスターゲットです。はい、やりました。ちょっとまあこんな感じで今後もはい、こうやって集めていったらいずれはクッパの元にたどり着けますよっていう、はい、そんな感じです。小さな星の暴れん坊を手に入れました。さて、なんかタイムが出ますね、これは右に。はい、6分18秒なんで、ちょっとなんか家族でこのコースをやっている間、はい、俺はちょっとなんかラーメン作れそうですけど。マリオさん、だね。下のキノコ王国でのことは、この子たちから聞いている。このパワースターは私らのものなんだ。取り戻してくれてありがとうよ。だが、怪物は取り逃したようだね。私の名はルーバ。こいつらチコの親分みたいなものさ。はい。信じられないかもしれないが、あんたは宇宙船の上にいるんだよ。はい。もうなんか完全にこれ卵ボーロみたいになってますけど。はい。私らチコは小さな惑星を船にして宇宙を旅しているんだ。はい。生命体がいたらもう迷惑極まりない行為してますけど、これは。はい。まあこれは隕石をぶつけられて、はい、船が壊れて仲間はチリジリにということで。マリオさんもあの怪物に大切なお姫様をさらわれたんだろ。私らもね、大切なパワースターを奴に残らず盗まれちまったんだよ。さっき取り逃したとか言ってたんですけどね、この方。はい。取り逃したって言って、なんか今残らず盗まれたという、ちょっと矛盾が生じましたけど、これは。はい、パワースターがエネルギー源ですよ、ということを、はい、言ってます。おお、チコ様。こんなところでお目にかかるとは。そうか。道理であんた星の力が使えるわけだ。ふむふむ。よし。一つ取引をしようじゃないか。はい、ちょっと密売されようとしてます、これは。はい。ちょっと日本人は何にも知らないだろうっていう感じで、ちょっとなんか覚醒剤とかを運ばされそうな現場にいますけど、今。はい。あんたワールドの向こうに大切な人が助けを待っているんだったね。そうです。はい。ちょっと、これは、滑舌を、はい、鍛えたい方用ですね、これは。ちょっと、はいって言ったら滑舌はあんまり鍛えなくていいんですけど、はい、文字数がこっちの方が多いんで、はい、そうですって言って、はい、ちょっと滑舌鍛えましょう、これは。ちょっと作業もあることなんで、はい。とりあえず滑舌を、はい、鍛えていきましょう、これは。いいですにしときましょう。はい。取引成立だね。さあ、みんな、今までで一番立派な星船を作るよ。はい。来ました。変わります。はい、来ました。これが最高って言うなら今までどんだけしょぼかったんだって言いたいですけど、はい、ちょっと今までどんだけしょぼい船作ってきたんでしょうか、この方たちは。どうだい、あんたの船だ、いい出来だろ。ん、なんだ、気に入らないみたいだね。これなら遭難してもすぐに誰のか分かって便利なのにね。はい。なんかもう、犬で言うと首輪ですね、これは。はい、ちょっと、もう誰の船か分かるように。はい、ちょっと首輪みたいな感じでなんか言ってますけど、この方。はい、舵を握って出航だということで、今回はちょっと出航して、はい、終わりたいと思います。さて、来ました。ちょっとマグニチュード、地震が起こりましたけど。さあ、来ました。はい、来ました。ちょっとなんか SL みたいな感じで。はい。ようやく宇宙に飛び出ました、これは。さーて、こいつがワールドマップだ。マップ上の行きたいギャラクシーを、はい、マジックハンドで刺すんだよ。ギャラクシーに星船がついたら、A で探索開始だ。星船はパワースターの力で動くんだ。今のパワーで行けるところはここだよ。
先に進むにはもっとパワースターをあんたに持ってきてもらわないとね。さあお姫様のため、私らのためにパワースターに向け出航だ船長。はい、来ました。まあ言ったら前回と同様、パワースター集めてこいっていう、はい、なんかパシリみたいな感じで、次回から、はい、やっていきたいと思います。じゃあ今回は、はい、ここまでにしたいと思います。それでは、また次回、お会いいたしましょう。さよなら。チャンネル登録をすると、僕の動画がアップされた時に、探す時間をかけずに、瞬時に見ることができます。肝心の登録方法は、パソコンで見ている方は、画面上に出てる、このチャンネル登録というボタンを押してください。で、スマートフォン、タブレットで見ている方は、この動画タイトル下の、チャンネル登録と書いてある、赤またはグレーのボタンを押していただければできるんで、ぜひ、よろしくお願いいたします。